APEC アジア太平洋経済協力会議に合わせた安倍総理との首脳会談を前に、ロシアのプーチン大統領が日本とロシアの交流イベントに足を運び、日本重視の姿勢をアピールしました。プーチン大統領がサプライズで登場しました。高村副総裁らとともに日本の武道を興味深そうに見ています。プーチン大統領は8日モスクワで開かれた日露武道交流イベントに出席し、自民党の高村正彦副総裁や親交のあるオリンピック柔道金メダリストの山下泰弘氏らとともに相撲や剣道などの実演を観覧しました。 APEC って大きなね、大変大きなその、会合、その前に、貴重な時間を割いて大変ありがたいと思ってます。観覧後、プーチン大統領は APEC 首脳会議に出席するため北京に向かいました。ウクライナ危機後初めてとなる安倍総理との本格的な首脳会談は今夜予定されています。